デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。このガイドでは、MS-1582の充電ポートの交換手順を詳しく説明します。まず最初に、必要な工具を用意しましょう。必要な工具は、ドライバーセット、ピンセット、静電気防止リストバンド、そしてクリーニングクロスです。これらの工具があれば、作業がスムーズに進むでしょう。\N\N1。まず、ノートパソコンの電源を切り、バッテリーを取り外します。安全のため、静電気防止リストバンドを着用して作業を開始してください。\N\N2。次に、ノートパソコンの背面カバーを外します。ドライバーを使用して、すべてのネジを外します。ネジは小さいので、失くさないように注意してください。\N\N3。背面カバーを外すと、内部のコンポーネントが見えます。この時、内部をクリーニングすることをお勧めします。ホコリやゴミが溜まっている場合は、クリーニングクロスを使って丁寧に拭き取ります。\N\N4。次に、充電ポートの取り外しに進みます。充電ポートは基板にしっかりと接続されているため、慎重に外す必要があります。\N\N5。もしこれが難しいと思われる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。専門家によるサポートを受けることで、安心して作業を進められます。\N\N6。充電ポートが外れたら、新しいポートを取り付けます。新しいポートを基板にしっかりと固定し、ネジで留めます。ネジを締めすぎないように注意してください。\N\N7。最後に、背面カバーを元に戻し、すべてのネジを再度締めます。\N\N8。バッテリーを取り付け、電源を入れて、充電ポートが正常に機能するか確認します。\N\N このプロセスは慎重に行う必要がありますが、もし自分で行うことに不安がある場合、電話不要、移動不要で、義務のない専門診断を受けることができます。修理前の見積もり提供も行っていますので、ぜひご利用ください。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。